はい、ということで取れたっすね。取れたね。何取れたかはこれ収録時点では不明なんすけどね。うん、それな。あれ、それは言うなよじゃないっすか。もう諦めた。諦めんなよ。いや、君がそれ言う。まあそれはいいとしてですね。おお。2本取れてるとして話進めるっすけど。んなんだい。8月はマジでどうするんすか。昨日 B 面で言ってたみたいに街歩きするっすか。噂ではいくつか取材できそうなお店あるらしいけど。なんすか噂って。どこでささやかれてるんすか。いや知らんけど。知らんのかい。まあ先のことを心配しても始まらないよ。今は目の前のことを片付けないと。なんだろう、配線に言われるとものすごくムカつくんすけど。とりあえず明後日には一本公開しないと。だからね。うん、それっすけど、日本のうちのどっちを先に公開とかあるんすか。それは編集の作業量次第だからな。君に任せだ。うん、いいっすけど、後で文句言わないでくださいよ。大丈夫、男に二言はない。つってもまだ内容わからんすけど。それな。あれ、それは言うなよじゃないんすか。もう諦めた。諦めんなよ。てか天丼さすなよ。いや、やったのは君だろ。じゃあとりあえず明後日は何かが公開されるってことで。だね。しかし暑いっすね。暑いね。おかげで頭が回らないよ。それはいつもしょ。てかどっかで一風呂浴びないっすか。いや今そこまで手持ちないからな。いやそっちの風呂屋じゃなくて普通の風呂屋っす。この辺にないんすかね、一軒ぐらい。どうだろう、考えたことなかったな。山の方に行ったら2軒ほどあるみたいですね。しかも一軒は温泉みたいっす。え、マジで。じゃあ行っとく。うん、そうっすね。温泉の方っすか。いや暑いし近い方で。あ、はいはい。いやさっぱりした。たまにはこういうのもいいっすよね。んだね。じゃあまだ火も高いっすけど、冷えたビールで一杯いっとくっすけ。パイセンのゴリで。ぐぬぬ、その誘惑には勝てる気がしない。じゃあ何行きます。寿司、中華。あ、そういえば老舗の焼き鳥屋もあったっすね。ああ、もう何でもいいから行こう行こう。はい、ということでご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。皆さんよければ高評価、チャンネル登録お願いします。お願いします。